ど、知ってる？くしゃみのしぶきが飛ぶ速度は？ A、時速 50km、 B、時速 100km、 C、時速 180km、 D、時速 320km。 正解は時速 320km。 時速 100km と思った人、くしゃみは新幹線より速いんです。くしゃみのしぶきは最大時速 320km。